こんばんは。 YouTuber のかぐわです。リスナーの皆さん、今日も一日お疲れ様でした。今日はですね、来週ぐらいからね、考えている新企画の話をしたいと思います。かぐわ飯。この番組はゲーム実況系 YouTuber であるかぐわが YouTube 周りのニュースや話題、また動画制作の裏側をゆるりとお話しするラジオ番組です。よかったらぜひフォロー、購読よろしくお願いします。さて、今日は、その来週からの話ってのは何かというと、動画の企画なんですね。で、あれですよ、出るじゃないですか、スイッチにね、動物の森ね。いやー、期待の高さが本当伺えますよね。ツイッターを見ても YouTube を見ても、発売前なのにみんなのこういろんな投稿が賑やかに盛り上がっていますよね。今ですとあれですかね、どういう島、リセマラっていうんですかね、島選択、その話題とか、あと島の名前をどうするかとか、そういうのでものすごく今盛り上がっていますよね。遊んでみたいんですよ。正直遊んではみたいんですね。ただただですよ、私動物の森を一回もやったことがないんですね。いやー、ちょっとね、なんでしょうね、今までゲーム実況をやってきてこういう不安を感じたのはね、初めてです。いくつかタイトルをね、ゲーム実況動画投稿しましたけど、特に今までなんかこういうね、不安を感じたことはなかったんですよ。例えば全然やったことないゲームでも、まあとにかく発売日当日に他の人よりも早く、もしくは、まあ、誰も投稿していないゲームであれば、やっぱりね、誰かしらの役には立つという思いはあるわけですよ。ね、やっぱり初めて買うゲームであれば、まあ YouTube にね、レビューが載ってれば、まあ少なくとも参考になって世の中のね、こう役に立つじゃないですか。ですから、まあなんでしょうね、その人のためを考えてプレイして、あとは自分なりの率直な感想を述べればいいという、まあルーティーンが見えるので、全く初めてのゲームでもそんなにね、こう、今回のような不安を感じることは、まあ私はほぼなかったんですね。フォートナイトもそんなね、身構えることはなかったです。ただですよ、ただ今回動物の森で、幸い、うちの娘がですね、動物の森はものすごく大好きで、娘2人ともですね、プレイをしたことがあります。で、いくつかのシリーズをやっているので、まあそれなりには、知識を持っているので、今彼女たちから学んでいる、もしくは動画をひたすら見て学んでいるというところです。ですから、まあ実際にどういう島にしようかっていうラフレイアウトとかも書いてたりしました、子供たちがね。で、なんていう島にしようかなみたいなそういう話題をしてました。で、一応その話題には乗っかれるぐらいの知識量は今得たというところですね。まあでもね、その最初の不安は何かっていうと、こんなおっさんが動物の森をやって、なんかどんなこう雰囲気でテイストで、動物の森をこう実況すればいいのかっていうところがまず一つ目の不安。動物の森をゲーム実況してる方々の動画を見ると、まあ、やっぱりこう可愛いというか、ほんわかというか、すごくこう和むような解説というか、トークをね、載せている動画が多いように思いました。で、一部、ごく一部、鬼畜なマップを作るという方も見つけたんですけど、どういうテイストで実況しようかなっていうね、
ちょっとそこのところがね、悩ましいというか、まだ決めあぐねているところです。とにかくね、もう50にもなるおっさんが、可愛らしく実況するというのは当然ありえないので、どうしようかなっていうとこなんですよね。で、多分その島をね、ほら、開拓できると言っても、確かあれ、後半、レベルをある程度上げてからなんですよね、確か。いや、わかんないですよ、わかんないですよ。という認識なので、そこに行くまではね、ある程度決まった通りのストーリーで、経験値上げていかなくちゃいけないじゃないですか。でその時に、わあすげえ釣れたとか、あ、釣り寄せか、釣り寄せで行こうかな動物昆虫採集とか、釣りアウトは寄せで行こうかな、どうしようかな。で、あとはそうなんですよ、そのデザインセンスがね、やっぱりね、動物の森の世界観に多分ね合うような世界観、デザインセンスがないんじゃないかっていうね、不安がものすごくあるんですよね。そうね、これほら、僕の中でおお、このインテリアとか間取りいいじゃんって思っても、やっぱりこう動物の森を見慣れてる人からすると、いや、そんなの全然当たり前だよとか、え、それ何で喜んでるのみたいなまあそこまでね、上から目線で見る人もいないかもしれませんが、まあ、それでもね、まあ、とにかくユーザー数が圧倒的にいるので、まあうん、まあうん、とにかく不安なんですよね今回は本当ね、ちょっとだから結構前からもちろんリサーチはしてたんですよ。その任天堂ダイレクトで発表があった頃から注目はしていて、でやっぱり僕自身はアクションゲームがやっぱり苦手なので、やっぱりサンドボックスゲームだなっていうのは思っていたんですね。でマイクラも考えたんですけど、まあマイクラやってもいいんですが、まあやっぱりね、いっぱいたくさんプレイヤーさんもいますので、ならやっぱり新しい方がいいよねってなって、で動物の森に注目していたんですが、いざ調べれば調べるほど、もうすでにねワールドができているというところに、新参者が入っていいのかっていうね、不安がすごく出てきちゃってるわけですね。でこの気持ちなんですが、実は過去にそういう経験をしたことがあります。何のタイトルかというと、ワンガンミッドナイトっていうレースゲームなんですが、アーケードなんですよ。アーケードで、もうかなり歴史のあるゲームなんですね。そう、ナンバリングタイトルと呼ばれるゲームです、ね、ナンバリングタイトルというのは、そのね、ファースト、セカンド、サード、シックスとか、こうね、歴史があるゲームタイトルで、でゲームがそんだけ何シーズンも作られてるってことは、当然人気があって熱狂的なファンがいるからこそ、そこまでね開発されるわけですよ。ということはですよ、ということはちょっと間違って世界観を害するような発言をすると、もうコメント欄が荒れるわけですよ。で実際、その私、そのワンガンミッドナイトというゲームプレイをした時に、まあもちろんね、言葉は気を使えますから、蔑むようなね、言葉遣いとかそういうのはもちろんしませんよ、しませんけども、やっぱり勘違いで間違った発言とか、トンチンカンなことを言っちゃうことって、やっぱり少なからずあったんですよね。なのでそういうところに、まあ、優しく、いやそれは違いますよって言ってくれる人が多いようなタイトルであればいいんですけど、まあそうではなくて、結構ね叩かれました。違うんじゃねみたいなかなりそのぐらいの口調でちょっと叩かれたというか、かなりネガなコメントはついた動画も、実は過去にね、そのタイトルはあったんですよね。ああ、これがナンバリングタイトルの難しさか、と当時、痛感しました。
いやー、なのでその動物の森もね、ユーザーがたくさんいて、しかも、歴史があって、しかも世界観がしっかりしていて、ファンの方がもう大好きなワールドというのがやっぱりあるじゃないですか。でマイクラだとやっぱりそのモッドとかを使って、追加プログラムを使って、どんどんいろんなねビジュアルとか、あのゲーム表現っていうのがあって、もう何でもありというところのカルチャーは多分許されてると思うんですよね。でも動物の森ってね、やっぱりある程度任天堂ワールドで、かつほんわか癒し系みたいな、そういう雰囲気を崩しちゃいけないでしょうし、じゃあおっさんがそもそもプレイして実況が成り立つのかって考えた時に、っていう感じなんですよね。ましてほら最近顔出しもしてるじゃないですか。顔出しもしているので、こんなおっさんが動物の森あるのみたいな、どうなんだろうな。ポケモンとかならまだしもね、そうなんですよね。だから実は僕がそのゲーム実況をやり始めた時に顔出しをしていなかったというのは、実はそういうのもあるんですよね。なんかゲーム実況ってね、やっぱり若い人が多いじゃないですか。でそういう中でおっさんが顔出ししてもニーズはねえだろうっていうのがあって、それであえて顔出ししてなかったんですよね。だから若かったら多分顔出ししてたと思います。普通にあのグリーンバックとか使ってゲームプレイしてたとは思いますね。やっぱり顔は出した方が、印象付けられるはするので、若ければ本当顔出しはしてたと思います。とはいえ、やっぱりおっさんの顔を見る需要は多分そんなにないと思うので、まして動物の森でしょう。ギャップ、ギャップ、どうしようかなって感じですね。なんか自分の中でストーンっていう腹落ちする、方向性がね、未だにちょっとまだね、見出せてないんですよね。まあもちろん、人生は有限ですから、迷った時私は大抵、直球で行くので、まあ、こんだけ悩んでいたとしても、あの発売日当日になったら、どうもかぐわです、いやー出ましたね動物の森とか言って、さらっとあの普通に解説するかもしれませんけど、でもね、心中はものすごい複雑な気持ちで、かつナンバリングタイトル、今までやってこられて世界観がものすごく大好きな方々のイメージを崩さないよう慎重に言葉を選びながら、多分、セオリー通りの動画を出していくと思います。本当に時間がなかったらね、であとやると決めたらね。そうだから、まだ迷ってはいます。そうなんですよね。なんかね、こんな気持ちになったのは本当初めてですね、ゲーム実況をやってて。クリエイティブオンリーで、フォートナイトクリエイティブオンリーで押していってもいいんですけど、まあやっぱりね、チャレンジしないことには次のステージはやっぱりないので、でね、クリエイティブでも今本当 ね、ネバティさんとかドゥさんとか、あと世界的にも有名な方とか、いろんなこうトレンドがあって、いろんなこうデザインとか、いろんな建築の、細分化とか手法とかも本当に多種多様になってきたじゃないですか。で僕自身は本当に簡単に作れるとか、100オブジェクトとか、そういうサクッとできるところを売りにして、今動画の企画を考えることが多くなってきているので、それはそれでありなんでしょうけど、まあやっぱり違ったタイトルもやってみないと、私自身にそもそも興味を持ってもらえる人の、チャンネルを増やすことができないので、要はその動物の森しか知らない人がたまたま私の動画を見て、あ、なんかフォートナイトってドンパチのゲームじゃなくて、こんなクリエーションもできるんだっていう風になってくれれば、ほらクリエイティブも盛り上がるじゃないですか。要は新規の人を呼び込むために、あえて違うゲームを紹介するっていう、そういう切り口ですね。
YouTube の公式アカデミー、YouTube の公式のこのヘルプというかアカデミーがあって、そこにもヒーローコンテンツというジャンルの動画を作りなさいとは書いてあって、それがそういうタイプの動画なんですね。要は全く新規の人を、ファンを獲得するために作る動画、今までと違った、動画を作りなさいっていう、そういうくだりがあって、でやっぱりそれセオリー基本通りには従おうと思っているので、なのでやっぱりクリエイティブ以外もたまにはやろうっていう気持ちはそういう意味では持っているので、でまあホットな話題といえばそうだよねってなりながらも、調べれば調べるほど奥深さにねちょっとね今ビビってるところではあります。はい、皆さん動物の森プレイしたことがありますか？私ね一回も本当ないので、やれば多分ハマるような気はするんですけど、50のおっさんがキャッキャウフフで動物の森でうおーこれかわいいじゃんとかねえニーズないよなそうなので、ね、悩んでいるので、なんかこんな感じの企画でやるといいんじゃないですかとかあればぜひね、ツイッターハッシュタグかぐわ飯、それから YouTube であればコメント欄で教えていただけると本当助かります。でも本当挑戦はしたいと思っているので、ぜひ来週どうなるかね、本当にやるのかやらないのかも含めてぜひ楽しみにしていただければと思います。はい、今日は、YouTube の動画企画に悩んでるというお話をしました。まあそうなんですよね、いろんなタイプの動画を作って、ファンの人も楽しませなきゃ楽しんでいただけたらと思ってますし、あとは検索でたまたまね見に来てくれた方が役立つようなヘルプ的な動画も作った方がいいと思ってますし、一方で全く知らない未知の方向けに、あこんな面白いことがあるんだっていうことを伝えるような広めるような動画も作っていきたいと思いますし、なんかそういう3つをねいろいろ組み合わせ考えながら日々動画の企画を私は考えていると、いうことで今日はちょっとそんな悩みのね、告白をしたということになりました。はい、最後までご視聴ありがとうございました。止まない雨はない、明日が皆さんにとって良い日でありますように。おやすみなさい。